今日はみんなの大好きなアイスクリームのグミを作ってみるよ。アイスがグミになるなんて夢みたい。材料は牛乳にココアかミロ、それからゼラチンとお砂糖だよ。まずはアイスクリームのコーンとバニラの部分を蓋を開けて別々にします。それからバニラの部分に牛乳を注いで、牛乳を注いだら瓶かコップの上にこんな風に立てられるように固定しておくよ。固定したら今度はゼラチンを入れていきます。もう一本入れるよ。バニラの味に近くするためにお砂糖も忘れずに。牛乳、ゼラチン、砂糖を入れたら残りの牛乳で量を調整していきます。こんなくらいかな。ゼラチンやお砂糖が溶けていないのでスプーンで混ぜ混ぜしていくよ。ゼラチンがなかなか溶けないときは、お湯を張ったボウルにこのカップを入れて、ゆっくり溶かしていってね。その時はやけどに十分気をつけてね。ゼラチンの粉や塊がなくなるまで、よーく混ぜたら、このバニラアイスのカップを冷蔵庫で冷やしてきます。冷やすときは同じように瓶かコップなどの中に入れると冷蔵庫の中で傾きにくくなるよ。こぼさないように気をつけてね。次はアイスのコーンの部分を作っていくよ。アイスのコーンも同じように瓶やコップなどの安定した場所に置いておきます。次にミロやココアなどのパウダーをこのコーンのカップの中に入れていくよ。パウダーを入れたら次はゼラチンを入れていきます。よいしょっと。ゼラチンを入れたら、ここにぬるま湯を注いでいくよ。熱いお湯だとプラスチックが変形しちゃうので気をつけてね。さっきと同じようにゼラチンがちゃんと溶けるようにゆっくりゆっくりかき混ぜていきます。
よーくかき混ぜたら、さっきのバニラと同じように冷蔵庫で冷やしてきます。冷蔵庫でグミが固まったら、グミアイスの出来上がりだよ。よし、固まるまでお片付けをしながら待ってよーっと。よいしょ。そろそろグミが固まった頃かな。取りに行ってこようっと。わー、見て見て。牛乳のグミも、ミロのグミも、きれいに固まってるよ。この2つのグミを、組み合わせて、わー、美味しそうなアイスグミ。よーし、このアイスグミの中身を、お皿に取り出してみるよ。上手に取り出せるかな？よいしょ。わあ、牛乳の方はすっごいブヨブヨしてる。押せば出てくるかな。よいしょ。よいしょっと。なかなか出てこないで。こっちのコーンの方から開けてみるよ。こっちはカップにぴったりくっついてるみたいだから、ハサミで切ってみよう。よいしょっと。硬いところを切って、わあ、グミができてる。おっとっと、切れないように火をつけて、よいしょっと。わあ、先の方がちょっとドロドロだったよ。ミロの液体がいっぱい入っちゃったのかな。見て見て。プルップルのコーンが出来上がり。これにバニラをかぶせれば美味しそう。次は上のバニラアイスの部分。これを開けてみるよ。わっ、ゼラチンが分離しちゃった。牛乳とよく混ざらなかったみたい。ジェラートみたいなアイスになったね。スプーンで取り出してみるよ。わあ、これはこれで美味しそう。ジェラートアイスグミの出来上がりだ。コーンはプルップルのグミ。アイスの部分はふわふわのジェラート。プルプルふわふわのジェラートアイスグミの出来上がりだよ。コーンの部分はつかめちゃう。わあ、アイスが美味しそう。いただきます。もぐもぐ、もぐもぐ。うわー、美味しい。コーンの部分も食べてみるよ。むしゃむしゃ、むしゃむしゃ。美味しい。牛乳が上手に固まらなかったけど、
ジェラートアイスグミ、とっても美味しかったよ。みんなもぜひ作ってみてね。上手に作れたら僕に教えてね。バイバーイ。ASOBOOMではまだまだ面白い動画をたくさん用意してるので、動画の右上にあるこのアイマークを押してASOBOOMの他の動画もたくさん見てね。このアイマークを押してね。毎日楽しい動画をたくさん見たい人は、このチャンネル登録と書かれているボタンをポチッと押して、チャンネル登録をして、ASOBOOMの楽しい動画を毎日見ちゃおう。みんなの気に入る動画がきっと見つかるよ。毎日楽しいASOBOOMをぜひ見てね。これからもASOBOOMをよろしくね。